くん、ワンくん、くまワン。エピソード15、花見キャンプ。皆さんこんにちは。くまワンはまた出発しましたよ。花見キャンプへやってきました。2段を1つのビデオにまとめたのでご覧ください。1つは千葉県の北部にある有宮オートキャンプ場、もう1つは南の方にあるリキャンプ勝浦でした。はい、じゃあ乾杯。じゃあ乾杯。乾杯。
最後、もし面白いと思ったら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いいたします。くまわん。